残りっぷりがすごい。缶を逆さ蒸し器にして引き金を引いてください。だって。逆さにする。めっちゃ垂れる。やべえ。下からやった方がいい。軽く水で湿らせてくださいって書いてるからね。20度前後での使用が最適です。夏じゃん。1回使い切りの製品です。低温下5度以下では十分なや正常な効果をしませんので、1日以上を室温が20度前後で20度前後もう夏しかできない。でもさ、壁とか貼っちゃったらもうできないじゃん。これでやってみよう。石膏菓子を霧吹き等を使い水で軽く湿らせてください。とりあえずくっつけたりするとどうにかな。剥がれ落ち。もうやるしかないよ。もうやり始めたらやる気でしかない。ここ落ちてるぐらい。とノズルきっちりくっつける感じじゃない。離してやるんじゃなくて。むずいよこれ。うん。散々私を言ったから。お手並みをね。ほらね。ダメだ。はい。置くとかさ、うん。考えたくないぐらいのハードって。ああ、そうだよね。逃げるのもままならず、服とかにさ、つきまくる未来が見える。そうだね。それを借りて塗るとすれば、奥からやっていくべきだったとは思うよ。服って裏っていう。うん。手前からやると、下潜れねえ。潜れねえわけじゃないけど。見えん。ちょっと待って、辛すぎね。縦でできないしさ。うん。そっか。上に行くほど狭くなるんだ。入れる前にやるべきやんけどね。ああ、それが一番いいのかもしれないな。それ本来はね。うん。入れた後にやろうというのがすでに間違ってんね。間違い。根本的なそこの間違いはまああってんね。入れる前にうん逆向きにしてやっとけばうん。落ちることもない。まあしゃあないよね。もう入ってっからね。うん。諦め手が入らない。
諦めました。手が入らないし、パンが逆さにならないし。うん。はい。いろいろさ、うん。限界。まず指が限界。垂れんなよーら。くっつけたのに重みでポロッと落ちて。跳ねて落ちるから悲しい。まあ表面ツルツルだからな。使い切ったよ。腰が腰が限界ですか。腰と指が。もうこれなさそうだな、そろそろマジで。ああ。しんくんがこんな雪の中どこ行っちゃったのかな。足跡。ちょっと前の足跡。すごい蛇行して歩いてる。どこ行っちゃった？気はするなぁ。やっぱお隣さん家から一回戻ってきた。
塗りがいい。わノリがいい。うんすごい。すでに結構日本は統一感が出てる。これでこちらが全部同じ色になりましたね。上がね、コウモリにちょこちょこ入れてやろう。若者。食べたかったかわいいね。
は。あ、いいよね。シーリングファンがあれば全然違う。一回でそんなにはまんない。まあ、それもうなくなってるから。本当は、このハンマーの重みで、こうやると、この刺さってくる。はい。落ちた？何かがない？水？水？
水ならあげるけど、ご飯はやるの？いやいや